ねえねえマリサ。なんだか面白い生物について知りたいわ。面白い生物か。突然どうしたんだ。化石や生物についていろいろ教えてもらってきたけど、もっとこう、パンチのある生物はいないのかなーって思って。それなら原生の生物から、大きく異なる姿形をしている、未知で奇妙な生き物たちの話をしようか。バージェス動物群って言うんだがな。バージェス？バージェス動物群とはな、カナダのロッキー山脈、バージェス血岩、という地層で見つかった動物たちのことなんだ。へぇ、特定の地層で見つかった動物たちね。ああ、時代は5億2000万年前のカンブリア紀中期だな。でも、どうしてそれが面白いって言えるの？まず、バージェス血岩では、普通なら化石にならないほどの柔らかい生物も化石になっていたんだ。そして、その生物たちには現在の生き物と全く違う形をしているものもいるんだ。え、そうなの？それは確かに、珍しい化石っぽいわね。だろう？ちなみに、血岩っていうのは、ほんのページのように薄い板状に剥がれる岩のことなんだ。岩がペリッと剥がれちゃうの？そんなことってある？血岩は案外身近だぞ。シェールガスって聞いたことがあるよな。名前はね。血岩はシェールと呼び換えることができ。シェールガスは、血岩の中に溜まってるガスのことなんだ。そうなのね。なんだか血岩に親近感を覚えられそう。初動の時にスズリって使うだろう？あれの原料も血岩なんだ。なんてこと。短すぎるわ。もう結構血岩がどんなものなのかわかったわね。そう。そんな血岩の、ページの間に柔らかい化石が残っていたということなんだ。軟体部や付属足の細部まで残っていているという驚きの地層だな。それは熱いわね。普通、細かいところまでは残らないものね。ああ、化石の保存状態がとてもいいのも、この地層で見つかる化石の特徴だな。すごい地層ね。保存状態が良いだけの化石が見つかっているだけではなく、バージェス血岩で見つかった化石は、本当に多種多様なんだ。現在の生物とは異なる変わった特徴を持つ動物たちがたくさんいたんだぜ。あら、それは気になるわ。150を超える種が見つかっていてな。現在の生物の類縁に見つからないような、奇妙な形をしている生物も存在してるんだ。うわ、今の生物には全く似ても似つかないっていう感じ？そう。分類上の位置さえ決められないものも、現段階で17属あってな、謎が深いんだ。まさに未知の化石ね。そうなんだ。だからこそロマンがある。今日は、そんなバージェス動物群の動物たちを紹介していくぞ。まず最初に紹介するのはハルキゲニアだ。なんだか明るい名前。名前は幻覚が生んだものという意味を持っているな。え、変なの。ハルキゲニアは奇妙な形の生物だと知られていて、バージェス動物群の中でも最大に変わっている形だという人もいるな。どんな形？細長い体に、上下にトゲが生えているような形だな。体長は1センチメートルから5センチメートルで、有層動物に属していると言われている。有層動物って？関係動物から節足動物に進化する中間に位置する動物だ。現在はカギムシという動物だけが有層動物に分類されるな。なかなかレアなのね。ハルキゲニアは、研究が進むにつれ、いろいろと復元図が修正されていった生き物なんだ。ふむ、例えば？足とトゲが上下逆だと思われていたり、丸い頭と思われていたものが糞の痕跡で、頭は細長い尻尾のように見えていた方が頭だった、とかな。上下前後逆じゃない。そうなんだ。だんだん正解が分かってきたが、最初からズバッと正しい姿を見極めるのが大変な生物だったんだ。かなり変わった姿をしているものね。続いてはアミスクイアだな。体長11ミリメートルから23ミリメートル程度の、とても小さい生物だ。豆粒じゃないの？そうだな。アミスクイアは、全体的に扁平で、硬い部分や外骨格を持たない生物だったんだ。すごく柔らかい生物だったのね。そうだな。頭部に関節のない一対の触手を持っていて、側器や尾ひれも持っている。ヒレ？ヒレがあるのは、泳げる証拠だよな。バージェス動物群は海底で暮らしていた生物が多い中、アミスクイアは海面近くを活発に泳げる数少ない遊泳性の生き物なんだ。ふわふわ泳いでるの可愛いわね。なんだか形もクリオネに似てるし。そうだな。しかし未知の動物もんで、まだまだどこに分類すべきなのかがはっきりしないんだ。そうなの？ああ。ちなみにクリオネは、貝殻を持たない肉食の貝の仲間の軟体動物と言われているがな。あら、教えてくれてありがとう。アミスクイアは発見された個数が少ないので、まだまだ研究が進まないという面もあるな。アノマロカリスは聞いたことあるだろう？このチャンネルでも何度も解説しているわね。
ああ、カンブリア紀の最強最大の捕食動物と言われている。体長は60センチメートルから1メートルほどある節足動物だ。さっき教えてくれた生物たちよりもはるかに大きいわね。そうだな。当時ほとんどの生物が10センチメートル未満だったと言われているから、その中ではとても大きいと言えるな。そうね。相対的に見てとっても大きいってことは、当時最強だったのも納得ね。ああ、あのマロカリスは頭から出る2本の付属し、大きな目と、体の横にある何本ものヒレの形をした構造物が特徴だな。見るからに強そう。ああ、しかし、口には噛む機能はついていないんだ。え、ガブリと獲物を噛んでたんじゃないの？そうではなくって、丸の身に近い形で吸い込んで消化管内で砕いて消化していたようだ。戦いが強いっていうイメージではないのね。そうだな。見た目としては明らかに肉食だと思われていて、当初三葉虫を食べていたと考えられていたが、歯の強度が足りないということが分かったんだ。歯の強度？今のエビの殻を噛み砕けない程度の力だったらしく、殻のある三葉虫を捕食するのは難しいんじゃないかっていう説があるんだ。本当に、噛む力が弱いのね。ああ、あのマロカリスの歯は当初考えられたよりもすごく小さく、三葉虫より柔らかいものを食べていたんじゃないか、と言われるようになったんだ。そうだったのね。食物連鎖の頂点に立っていたと言われていたから、獲物を捕らえてガリガリ噛み砕いていたのかと思っていたわ。捕食する方法はいろいろとあるからな。獲物を捕らえて食べることができていたので、戦って勝っていたのではなくても紛れもなく強者だな。そうね。それにあのマロカリスは目が良かったそうだ。高速で動き回っている獲物でも捕まえることができたらしい。狩人としての才能があったのね。どんどん行くぞ。次はオドントグリフスという生物だ。次々と珍しい形の生物が現れるわね。そうだな。オドントグリフスは柔らかい体を持った生物で、小判のような平べったい形をしてるんだ。体長は12センチメートル程度だ。なんだか変な形。名前は歯の生えた謎が由来だな。名前も変なのね。ああ、実は1994年まで1点しか化石が発見されなくてな。割と最近まで未知すぎる生物だったんだ。え、それはかなりびっくりだわ。平たい楕円の体と、歯らしいもの、目のような斑点、横縞という特徴だけしか確認できなかったからな。奇妙すぎるわ。ああ、だが最近になって新たな化石が見つかるようになり、結果として軟体動物、つまり貝の仲間であることが判明したんだ。これ、貝なのね。全然わからないわ。頭部にある歯のようなものは貝類特有の歯舌という器官で、横縞は、収縮して移動するための腹側という、筋肉組織に生じたシワなんだということも判明した。すごくいろいろなことがわかってきたわね。そうだな。判明した特徴と発見場所から、オドントグリフスは海底を這いながら、もう歯舌で削り取るように食べていたと考えられているぞ。そうなのね。ちなみに目っぽいのは？これは目じゃなくて唾液腺らしい。全然目じゃなかった。ピカイアも、バージェス動物群を代表するような有名な生物だな。私は知らないわよ。ピカイアは体長4センチメートルほどの生物で、原始的な脊索動物なんだ。脊索という背骨のようなものがあるのが特徴だ。背骨があるのね。今の生物みたい。そう、脊椎動物の祖先ではないかと考えられているんだ。こんなくにょくにょが、私たちの祖先。今は否定されているが、発見当初は脊椎動物の直接の祖先であるかもしれないと言われていたんだ。そうなのね。どうして否定されたの？バージェス動物群よりも2000万年古いスミエ動物群の中に、脊椎動物の直径の祖先といえる原始的な魚類が発見されたからなんだ。より古いものの中に祖先がいたのね。ああ。それからピカイアは単に脊索動物の中の一つということになったんだ。そういう経緯があったのね。今の生物に似ているものはいないのかしら。現生するナメクジウオにとてもよく似ていてな。見た目としては頭部に一対の触覚があるところだけが異なるな。それ以外はほとんど一緒ね。ああ、目はなくおひれと舌筋を持ち、体をくねらせて泳いでいたそうだ。遊泳性だからかなり自由に海を泳いでいただろうな。次に紹介するのはオパビニア。こちらも奇妙な形をしているんだ。本当に面白い形をしている生物が多いわね。初めて学会でオパビニアの復元図を示したとき、会場が爆笑の渦に包まれたという話があるんだ。それほどヘンテコな形だぞ。何それすごく気になるわ。オパビニアは全長4センチメートルから7センチメートルで、象の鼻のような管の先に、ギザギザのハサミのような口がついている形をしている。そして目は5つもあるんだ。目ってそんなにたくさんあっていいの？複眼といってな、複数目があることはおかしいわけじゃない。トンボの目も複眼だぞ。
トンボもそうなのね。ああ。複眼は節足動物に多いと言われていて、オパギニアもおそらく節足動物なんじゃないかと言われているんだ。へえ、そういう風に推測できるのね。複眼だと360度の視野があるため、周りの様子を確認しやすいんだ。それはすごいわ。掃除機みたいな形をしてるし、目が何個もあるし、本当に変な生き物ね。実は今まで話した生物の近縁にあたるんだ。どれだと思う？え、そうなの、全然わからない。実はアノマロカリスの近縁と言われているんだ。そうだったのね。驚きだわ。でも確かに目のあたりが似てるかも。そう。捕食方法は象の鼻みたいなこの管で、獲物をつかみ、口に運んでいたらしい。まるっきり象じゃない。そうだな、長い管で物をつかんでいるからな。どこか似たものを感じさせるな。さあ、いよいよ最後の生物、ミワクシアの紹介をしよう。たくさんお話聞けて楽しいわ。最後なんて悲しい。そうだな、まあ聞いてくれよ。ええ、ミワクシアは体長 2.5 センチメートルから5センチメートルの生物で、楕円形の体は硬い鱗で覆われており、その上20本ほどの棘が生えているという見た目をしてるんだ。うわ、なんだか針山みたいな形。そうだな。下側はナメクジのような構造で、筋肉を収縮させて移動するらしい。これがずずっと進んでるの、少し恐ろしいわね。そうだな。現世の生物には全く似ていないため分類が難しいと考えられていたんだが、口の周りに軟体動物の特徴の歯舌が見つかったことから、軟体動物と考えられているんだ。そうなのね。ちなみに、ミワクシアには解説格子状の線状が見られてな。これは CD のように、角度によって色が変わるような構造なんだ。え。そしたら、ミワクシアは虹色だったっていうこと？そういうことだな。見る角度や、深さによって色が変わって見えたと考えられそうだ。これは敵から身を守ることにもつながったんじゃないかと言われているんだ。変だけど、ちょっと綺麗なところもあるのね。バージェス動物群の生物たちについて、たくさん話してきたな。そうね。いろいろ知れて楽しかったわ。今の生物と異なるおかしな形の生き物がたくさんいたわね。古代のロマンを感じさせる生き物たちばかりだったな。もっと新しい情報ちょうだいよ。新しい情報か。そうだな、2021年に巨大新生物が発見されたと発表されたな。何それ？キタリノコスゲイネシと名付けられたこの生き物は、およそ50センチメートルほどなんだが、1メートル近くまで成長する可能性があるそうだ。かなり大きいわね。そうなんだ。体の特徴としては体のほとんどが頭らしく、3枚の甲羅で覆われている。これもなかなか変わった特徴ね。そうだな。実はアノマロカリスの近縁種と言われているんだ。そうなの？似てるところがあるかも。まだ発見されたばかりで詳しいことは分かっていないが、アノマロカリスのように強い生物だったんじゃないかって考えられているそうだ。これは今後の研究が楽しみね。